こんにちはバックス。意味わかんない。最近コロナ流行ってません？周りでいっぱいいません？うちの周りも、まあ、コロナコロナって言ってるんですけど、まあ、私自身とか家族の方がかかってないですけど、まあ、最近増えてるんで、本当外出自粛の傾向がね、まあ、皆さんあると思うんですけど、お家にいて暇だったりしません？もし暇だ、やることない、テレビばっかり見てる、ゲームばっかりやってる、 YouTube ばっかり見てる、それです。一番 OK です。一番 OK か分かんない。どうすか、作りません？一緒に作りません？プラモデル。実車は買えないですからね。実車高いんで、まあ今ガソリンもめっちゃ高いじゃないですか。ガソリン、ハイオクも、ハイあレギュラーも。いいじゃない、こんなん東方ですよ。お父さん、こんなのね、こんな高いガソリン代払って遠くにお金使って、今お金ばっかり使って、まあって怒られるよりは家でプラモ作っちゃう。で、こちらのプラモ、シビック。EJ6、私の大好きな EK の1個前の方。結構プラモ作るのって大変だなとか難しそうだなと思うと思うんですけど、まずこのボディカラーと同じ、それっぽい塗料。それっぽい色。この色かなみたいな色を用意して、まあ、このパーツたちをくっつける、まあ、瞬間接着剤。これ100均のなんですけど、瞬間接着剤があると、まあ、組み立てられるかなと。非常に簡単ですから、一緒にやりましょう。はい、じゃあ早速プラモデル確認していきましょう。必ず買ったらこの中に、説明書の中にこうやってランナーの ABCDEFG とかやってて、何が入ってるって書いてありますので、必ず通りにパーツが入ってるかどうかだけ確認しましょう。時々ね、入ってなかったらね、取り寄せなきゃいけなかったりするので、さっきのボディが AB、 これが C、 マフラーの DE、 ホイールのEE、 はい、これ FFGJJ、 はい、全部揃ってますね。よし、ありました。シュービック SIR2 で、パーツを切る時の注意点として、こういうちっちゃいパーツってとにかくどっか飛んでくんで、ポーンっつって、シビックとか入ってた、このこうやってね、パーツが入ってた箱で、箱の上でパーツ切っていくと、ピョーンっていかなくて済む可能性があります。それでもパーツは飛んでいます。どんどん切っていきましょう。プラモデルを作るときは、こういうプラモデル用の、なんつうんでしょう、切りやすい、やりやすいニッパーとか、多分プラモデル売ってるところの脇っちょにニッパー売ってると思うんで、プラモデル用のニッパーを使った方が切りやすくて、パーツもぶっ飛びにくくて楽だと思います。もうこれがかっこいいもんね。あ、こい、あ、こい、シフト、いいっすよね。なんだろう、これラジオついてんのかな、ラジオなのかな、カセットっぽいけど。うちアルトワークスっていう車乗ってたんですけど、中古で買ったやつで、びっくりしたことに MD がついてました。今時 MD と思って、 MD なんてどこに売ってんのみたいな。売ってないっすよね、 MD って。今 MD 知らない人の方が多いんかな、わかんないけど。これ2番で何使うんだろう。あ、怖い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 。ハンドル、ステアリング、イエー、はい、よくこうやって力ずくで、こうやってなってこうやって外すじゃないですか。あんまり言うね、別に。これもね、パーツ折れちゃうと思うんで、折れちゃったり、うまく取れるところもね、意外と綺麗に取れてるわ。意外と綺麗に取れてるわ。ダメですよ。ダメですよ。やっちゃう。いやー。必ず切るときはパーツを押さえる。じゃないとパーツ飛んでっちゃって、お母さんが踏む。子はまたパーツ飛ばしてこのって怒られちゃいますからね。怒らせたら怖いから。はい、じゃあこっちが残ったパーツだしね。はい、ボディとかね、これ全部残しました。ホイールつけちゃう。とりあえずまだついてないけどね。ほら、こんな感じ、どう、かっこよくない？あはいろいろグダグダだけど、ホイールつくとこんな感じ。というわけでね、じゃあこのまま塗っちゃいたいと思います。パッと塗って完成を皆様にお披露目したいと思いますので、よろしくお願いします。
はい、というわけでいかがでしたでしょうか。プラモデルシビックタイプ R じゃないけど、EG6 できました。かっこよくですか。ほら、なんかね、いい感じにできました。手のひらに乗る憧れの車、皆さんもどうですか、作ってみません。なんか嬉しくなりますよね、こうやって自分の好きな車がね、こうやってできるとね、なんかすげえいいなぁ、なんかよくできたなぁって見ててニヤニヤしいいなぁ、かっこいいなぁ、すげえなぁ、嬉しい。まあいろいろちょっとね、練習しなきゃいけないこととか、ちょっといろいろやんなきゃいけないこともあるんですけど、それにしたってね、こうやって実際自分で作ったものがね、こうやって手のひらの上でね、であればね、よくないですか、もう、かっこいい、いい。ちゅうわけで、もう一回作っちゃう、もっと作っちゃう。次はね、もう買ってやんすよ。イタシャ。タイプ R EK9 っていう方、なんか探しに行ったんすよ。ちょっと遠いところのプラモデル屋さんに。で、そこでもうやっぱりなくて、品切れですって言われちゃって、なんかないかなーと思ったら、作ってみたいな感じで MRS いたんで、でちょっとイタシャ作ったことない。あ、じゃあ試しに作ってみようかなと思って買ってきました。で、第二弾はこの子で MRS もガンガン作っていきます。皆さんはどうぞ一緒に作りましょう。楽しいっすよ、マジで。じゃあまたね。EG6 ができたので、次は MRS の動画でお会いしましょう。ぜひ、ぜひ作ってください。ぜひ作りましょう。難しく考えないで。作りましょう。アホな人みたい。でもね、本当に楽しいんでね、自分の宝物をぜひ作ってください。一緒に作りましょう。じゃあまた。バイバイ。